のハンファは、元エンゼルスのバリアと契約したことを発表した。久保のハンファは29日、ハイメ・バリア投手と契約したことを発表した。総額55万ドル、約8640万円。ドジャースの大谷翔平投手と共に2018年にエンゼルスでメジャーデビューした同期。メジャー通算6年間で134試合に登板し、22勝32敗、防御率 4.38 の実績ながら、格安での契約となった。パナマ出身の右腕は、2013年にエンゼルスと契約。2018年にデビューし、26試合に先発登板、10勝9敗、防御率 3.41 の好成績を残した。その後は先発とロングリリーフをこなせる便利屋としての扱いが増え、昨オフに FA となって退団。大谷の入団以降、エンゼルスで大谷以外に2桁勝利を挙げたのはバリアだけだ。昨年11月にガーディアンズとマイナー契約を結ぶと、13試合に登板して1勝0敗、防御率 4.81 の成績。ハンファは外国出身投手枠の関係で防御率 6.27 と苦しんでいたフェリックス・ペーニャ投手を放出し、迎え入れた。バリアとペーニャはくしくもエンゼルス時代に4年間にわたって同僚としてプレーしていた。米移籍情報サイトトレードルーマーズもこの移籍を紹介。2年目のシーズンはブルペンとローテーションを行き来しながら19試合に登板、13先発し防御率 6.42。 2年目のスランプに苦しんだ。その後2シーズンは89イニングを投げてほぼ平均的な成績、106エラーを残したと評した。フルカウント編集部。